はい、こんにちは。ドラッカーが教えてくれる人を生かす経営7つの原則。今回はですね、お客様に教わったことをノートをつけるということについてお話をさせていただきます。この動画をご視聴いただきますと、自社をお客様志向の会社、私これをマーケティングカンパニーの原則という第一の原則で述べてますけれども、お客様志向の会社に変えていく実践事例、すごく簡単で効果的な効率ツールなんですけどが分かります。それでは早速始めましょう。事業で皆さんどうでしょう。経営で最高のコンサルタントってどこにいますか。これはどんな経営コンサルでも、どんな学者でも、どんなアナリストでもありません。もうお分かりですよね。事業の最高のコンサルタント先生はお客様だということです。お客様が全て教えてくれますね。商品サービスでいいところ悪いところ、会社の体制でどういうふうによりやったらサービスが向上できるか。コンサルタントが客観的なことなんていうよりも、お客さんの生の声、お客さん以上に皆さんの事業を改善してくれる最高のコンサルタントはいません。最高の先生はお客様です。これがですね、ピーター・ドラッカーも言うんですけども、会社を良くしたければどうすればいいんですかって経営リーダーがですね、ピーター・ドラッカーに聞くんですね。そしたらドラッカー言うんです。今日お客様に何を教わったかを考えなさい。これ非常に大事な質問です。今日お客様が何を教えてくれたかを考えて、それで常に経営を改善革新し続けなさい。マーケティングカンパニーの原則では、とにもかくにも顧客志向、マーケティングですね、顧客志向です。お客様を中心として会社を作り変えていきます。ですね、いかにお客様に教わる姿勢を作るか。それはですね、お客様に教わるときに一番まずいのが、企業の中、会議室とかデスクの上でお客様を想像することです。多くの商品サービスがですね、出した後ヒットしない、これ一番の理由、研究室の中だけで作られたとか、お客様を見ていなかったということなんです。もっと言うとですね、こういうことなんです。お客様、私を見ていただいている皆様もそうですけど、一人一人経営の事情違いますよね。私想像できないですよね。課題も違います。会社立ち上げで数の方もおられるかもしれないですし、2代目3代目でも100年企業の方もいるかもしれません。課題も何も違いますね。市場環境も違います。ですので、お客様については絶対妄想してはいけないということなんです。デスクの上、パソコンの上ほどマーケティング、お客様を知るのに危険な場所はないって言葉があるぐらいなんです。ではお客様についてどうすればいいか。先ほどのドラッカー、今日お客様に何を教わったかを考えなさい。お客様に直接聞きなさいというのが一番大事なんです。お客様に直接質問するんですね。なんで今日自社の商品買ってくれたんですか。この動画もそうです。なんで見ていただいたんですか。それで初めて、例えば次の動画のシリーズのこれを作る時の一番のヒントが得られます。ですので、お客様に直接現場に出て、市場マーケティングとマーケット ING、 市場の中のことでした。直接質問しなければいけません。聞かなければいけません。お客様にどんなにバカだと思われても、お客様なんで買っていただけたんですか、なんでライバルじゃなくて今回自社の私の動画を見ていただけたんでしょう、いろんな違う別の人の動画じゃなくて、なんでこのドラッカーの方に興味持たれたんですか。聞かなければ絶対わからないということです。よろしいでしょうか。お客様は基本として、お客様に直接聞く。そのために私はですね、このお客様に教わったこととノートというのをですね、私もともと営業、トップセールスだったんですよ。営業出身なんですけども、営業マン営業するんですよね。でも意外とお客様聞いてるよとお客様に聞いてないんです。私これにヒントを得まして、7、8年前ですね、お客様に教わったことノートというのをつけ始めました。そうしたら非常に成績良くなったんです。4倍にも5倍にも売り上げになりました。なぜかと言いますとね、お客様は全て教えてくれるんです。お客様はどこが気に入って買ってくれましたかとかですね、どこが気に食わない、どこが不安ですかと、次のセールス文句に使えたり、自分が気づいてないあらゆることをお客様は教えてくれるんです。ですので、こんなことやってください。お客様に教わったことノートというのをみんなに持ってもらうのは一つ、これ聞いてるようで聞いてないからです。自社商品ばっかり売り込んでですね、例えば営業日報が会社にあれば月報でもいいです。お客様に今日、日本のですね、お客様に教わったことが何かという備考欄を作ってください。そうするとどうです、毎日毎日営業マンが今日お客様に教わったことは何か直接聞きなさいって言ってると、自然とこれ癖になりますよね。お客様に聞くようになります。お客様、もっと言うとお客様を先生とする文化、どんな会社が一番強いです、どんな会社が一番事業革新、経営革新できます。それはお客様を先生と素直にお客さんの期待に応えようとして妥協を許さない会社です。お客様を先生とする文化こそがマーケティングの最高の文化なんです。どうです、経営悪くなりますでしょうか。お客様を真摯に先生として毎日毎日聞いて、事業を良くしよう良くしようとしていたら、する企業とお客様を無視して会議室の中、社長室の中だけで決まっている企業、どちらが勝てるか明らかですね。事業の王様、事業の中心はお客様ですから、お客様が最高の先生とする文化をつけましょうということなんです。実践事例一つお話しさせていただきます。これは私、日本のある電機メーカーさんですね、トップクラスのところに導入していただいたときに、営業マン300人ぐらいにこれやっていただいたんです。
300人、400人ですね、全国いるとして。こんなことが起きました。ある営業マンからメールをいただいたんですけど、こう言いました。その営業マンですね。お客様にいつも営業してました。もう20年選手でやっていました。お客様に営業していたら、自分はお客様の買う時の価格が心配だと思って、そこをセールス文句にいつも営業してました。でもお客さんにバカだと思われてもいいので聞いてみましたと。この講義を聞いていただいて、セミナーを聞いていただいてですね。そうしたらこんなこと分かりましたって言ったんです。お客様、自分は買うとこが大事だと思って、そこの値決めばっかしていたけれども、お客様が実は一番心配していたのは、商品を導入してからのメンテナンスについてお客様は購入基準として一番心配していた。自分のセールス文句を変えましたって言います。その方は営業の成績必ず上がると思います。お客様の本当の真実に迫ってそこから行くわけですからね。お客様は最初の値決めではなく、メンテナンスのコストであったり、すぐ呼んだら来てくれるかなと、その後のことを心配してた。要は自分のデスクで考えていたのは妄想だったんです。本当のところはお客様の真実はお客様のところにしかない。それこそマーケットエネルギー、市場の中という意味です。ぜひですね、このお客様に教わったことノート、当たり前のことを別の視点から見えることをパラダイムシフトって言うんですけど、それをやってくれるのが私、ドラッカーさんが徹底的に教えてくれたんです。こんなこと実は今回ご紹介させていただきますけど、だけどこれが最強の私ノートです。これで自分もトップセールスになりました。でもですね、この動画を見ていただいても、セミナーに出ていただいても、当たり前すぎて誰もやりませんよ。でもそれを当たり前のことをいかに違う、これこそが経営革新、お客様を先生とする文化を我が社に作り上げるんだと、やっていただければこれ必ず成果です。なぜなら当たり前すぎて誰もやらないからです。よろしいでしょうか。当たり前のことを違った光景から見えるようにしてくれる、ドラッカーのような本当賢人はそういうことを与えてくれますね。事業の中心はお客様だとか、そうだな、利益売上じゃなくてお客様、当然のことじゃない、当然のことなんですけど、それまで誰も言ってなかったことを教えてくれたんですね、私にですね。よろしいでしょうか。お客様に教わったことのお手で、顧客を先生とする文化を作り上げてください。ぜひ私のですね、2018年2月に出版予定の産業能率大学出版さんから出る、ドラッカーが教えてくれる人を生かす系7つの原則、第一のマーケティングカンパニーの原則に、この実際のやり方が書いてありますので、ご参考にしていただけましたら幸いです。本日はご視聴どうもありがとうございました。